テレビの前のみんな、ようこそ映像アカデミアへ。この学校では映像制作の面白さを伝えるさまざまなプログラムを用意している。私の名前はゾイエ。この映像アカデミアのクリエイティブインストラクターだ。ゾイエさん。おう、泥像じゃないか。テレビの前のみんなはもう知っているね。彼はドローンの泥像だ。私の優秀なクリエイティブアシスタントの一人だ。ところで泥像、前回の映像アカデミアで学んだことを覚えているかな？ひゃい、もちろんです。前回はアピラ町で行われた映像制作教室の様子を紹介しました。子供たちの作った作品をもっと面白い映像にするために、ゾイエさんがある必殺技を教えてくれたんでしたよね。その通り。前回テレビの前のみんなに伝授した必殺技をおさらいしておこう。必殺アクションつなぎ。説明しよう。アクションつなぎとは、一連の動作をサイズやアングルの違う映像を使ってつないでいく編集方法のことだ。なるほど。サイズやアングルの違う映像をつなぐと動きに躍動感が出るんですね。動きのテンポも良くなるから、テレビを見る人が飽きない映像になるんだ。今回の映像教室だと、どんな場面にこの必殺技が使えそうですか？そうだな、例えばこの変身ハンカチ。ここでハンカチをめくり上げる動作があるが、めくり上げる動きの前に映像をつないでいるね。これでももちろんストーリーは伝わる。しかしハンカチをめくり上げる瞬間で次の映像につなぐとどうだろう。勢いのある動きになるんだ。その方がハンカチの中身が変わったってことが印象に残りやすいですね。今見てもらったようにサイズやアングルの違う映像同士をどんな順番でつないでいくか、これが映像制作の基本なんだ。そうだったんですね。今回もアビラ町で行われた映像制作の様子を紹介したい。私のアシスタントの一人に撮影をお願いしておいた。そろそろ戻ってきてもいい頃なんだが。ゾイエ先生、ただいま帰りました。おう、ついに帰ってきたか。みんなにも紹介しておこう。彼はアシスタントロボットのアッシーくんだ。泥像と同じく私の優秀なクリエイティブアシスタントの一人だ。アッシーくん、お願いしていた映像は撮ってきてくれたかな？はい、もちろんです。前回に引き続き地域おこし協力隊のマッシーとカオリンが映像制作教室を行いましたので、ちゃんと映像に収めてきましたよ。泥像が見たがっていた子供たちの作った作品もあるよ。アッシーくん、ありがとうです。楽しみですね。では早速映像教室の様子を見てみよう。ありがとうございます。ようこそ。ようこそね。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、何々に変われってやると悪者が何かに変わる。例えば悪者がチョコに変わっちゃうかね。あのヒーローがジャンプして、うん、蓋閉められたら、うん、悪者がこのダセーこのダセーって入ってくる。5、4、3、助けてー。誰かが助けを求めている。お菓子に変われ。わー、はい、映像教室に参加してくれてありがとうございます。カメラマンがこの録画ボタンを押したら助けてー。3、誰かが助
けを呼んでいる。靴に変わってしまえ。もう一回撮る。もう一回撮るね。はい、もう一回撮ろう。たいちくんの演技、迫真の演技だから、もっと最後までやって。ぜひ、あれ、く、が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 、できたと思う。見てダンス。見てダンス行くよ。子供たちが悪者をどんなものに変えたのか、早く見てみたいぞ。現実には不可能なことでも映像だと可能になる。だからこそ常識にとらわれない発想や想像力が大切なんだ。よし、では早速作品の上映会を始めよう。アッシー君、上映会モードに変形だ。了解です。上映会モード。誰かが助けを求めている。どう？おお、これは魔法のステッキではないか。えい、悪者に、ティッシュに変われ。わが助けを求めている。トーン、えい、ぬい、おれ、わが助けを求めている。ファンに変われ。わあ、何をする。この本を売ろう。誰かが助けを求めている。と、えい、キーホルダーに変われ。わわ、やめて。誰かが助けを求めている。どう、えい、小人に変われ。
ありがとう。いただきます。誰かが助けを求めている。
いやー、今回も面白かった。やはり子供たちの発想は自由でいい。私なんかはどうしてもセオリー通りの映像編集になりがちだが、子供たちはセオリーや常識にとらわれないところがいいな。そうですね。ところで、ゾイエさん、今回の必殺技の紹介はないんですか？おお、そうだった。今回もテレビの前のみんなには映像制作に活用できる必殺技を伝授しよう。今回の必殺技は必殺 L カットと J カット。何ですかそれは？前回サイズやアングルの違う映像同士をつなぐことで印象に残りやすい映像になることを伝えたね。やい、アクションつなぎですね。今回展示する L カットと J カットは単に映像と映像をつなぐのではなく、そこに音声、つまりセリフや背景音を効果的に配置していく編集方法なんだ。わかりづらいので図で説明しよう。これは映像編集ソフトの編集画面だ。一つ一つの映像をクリップと言い、クリップは動画と音声で構成されている。前回教えたアクションつなぎでは、一つ一つのクリップが単に横並びで配置されているだけだった。これだと動画部分が切り替わるのに合わせて音もぶっつりと一緒に切れてしまう。 BGM があるからあまり気づかなかったですけど、確かに画面の切り替わりで音がブツッと切れると、それが気になってしまうことがあるです。うん、その音の不自然な切り替わりを防ぎつつ、むしろ映像をより効果的に見せるための必殺技がこの L カットと J カットなんだ。例えばさっきアッシー君が登場するとき、キャタピラーの音が先行して聞こえてくるようになっていたのだが、気づいてくれていただろうか。そういえばキャタピラーの音が先に聞こえて、あれなんだろうって思っていたら、アッシー君が登場して、新しいキャラの登場にちょっとテンションが上がったです。喜んでもらえて嬉しいです。編集ソフトの画面ではクリップの形が互い違いになっていて、 J の形に見えるから J カット、逆に前のクリップの音が後にずれ込んだ形になると L カットというんだ。クリップの形が L とか J になっているんですね。そうなんだ。映像編集は単に映像同士をつなげばいいわけじゃない。むしろ映像を下支えしているのは音なんだ。音をどう扱い、どう配置するか。映像編集の醍醐味は音の扱いにこそあると言ってもいいぐらい音が重要なんだよ。映像編集って奥が深いんですね。ところで、今回の映像教室にこの必殺技を使うとしたら、どんな風に使うですか？そうだな、例えば最初悪者に捕まって助けてと叫んでいるこのカット。助けて、助けて、誰かが助けを求めている。画面と一緒に助けてという音声も終わって、それから次のカットに移り、ヒーローが登場する。ここに L カットを活用するとどうなるか。うわー、助けて、助けて、うわー、助けて、助けて、誰かが助けを求めている。なるほど、どうやったかわかったですよ。最初のカットの助けてというセリフが、その次の
ヒーロー登場のカットにまで続いているから、ヒーローが助けを求める声に気づいたってことがよく表現されてるんですね。その通り。ドロドーすごい、私は分かりませんってした。この場面以外にも L カットや J カットが活用できそうな場面はありそうだが、それはテレビの前のみんなに見つけてもらうことにしよう。ところでゾイエさん、トロゾー、まだ見ていない作品が2つあるんです。そうなのか、初耳だな。はい、9月にも映像教室が行われて、早北小学校をロケ地として撮影が行われました。参加してくれた小学生は2名、それと高校生たちが協力してくれて、撮影、出演、ナレーションを担当してくれました。それでは早速作品を見てみましょう。休み何しようかって、なんだありゃ。やあ、課長、何やってんの。学校に逃げろ。ちょ、待てよおい。外口で上がるなんて卑怯だと。待てよおい子だ。待てと言って待つやつがいるか。とりあえずないよ、待て。こうなったら手裏剣でも。あ、手裏剣家に置いてきちゃった。こうなったら、まきびしないから、ちょうちょちょっとチョークで落書きして。私、日本語知りません。そうか、そうかってなるわけねえだろ。一体全体何をしていたの。修行をしていたんだよ。先祖代々に伝わる人気ではねえから機嫌直して。本当、君は最高の友達だよ。やっぱり馬だ。ねえ、なんで2本足で走ってんの。うわ、バレた、逃げろ。おい、待ってよ、誰が待つか。ちょっと、逃げ方通行だよ。そんなの関係ねえ、逃げるんだよ。めっちゃ疲れたんだけど。僕もだよ。でもなんだか楽しかった。確かに。名前はなんて言うの。ホースなんてこったパンナコッタン。今度遊ぼうよ。いいよ。なんで二足なの。知らない。バイバイ。バイバイ。どちらのストーリーにもちゃんと最後には仲良くなるためのオチが考えられていて、とても良かった。これまで
映像教室に参加してくれたみんなにはこれからも面白い映像を作り続けてほしい。そして他の人が見て幸せな気持ちになれる映像を作ってくれたら私にとっても本望だ。ドロゾーも応援してるです。私も陰ながら見守っています。それではみんな、またどこかで会おう。 See you again!